ジャブルホースです。ということでやっていきましょうか。ジャオルの伝説。いや、だいぶ後半に来ましたね。ということで、何かが燃えている。燃え燃えピピピ、燃えピピピ、荒れ散らかしているということで、さあ、一体ここは何が起こっているんでしょうか。あんなところに、さっきまで映っていなかったはずなのに、あんなところに、どうしたんだ、シーク、何が起こったんだ、お前が犯人か、懺悔のつもりで、火が落ち着きますように、ということで、その井戸に飛び込んでいく始末なのか、俺俺どうなんだ。下がってろ、ブルーコース。うるせえって言われてる。ねえ、闇の神殿がね、まさ、闇の神殿じゃねえや、まさか闇の魔物がね、ここから、ニュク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 、だから7年前に殺したやつがバクって出てきて、あらららら、みたいな。さあ、戻ります。新しいパラパラです。パラパラっけ？そんな声したの？いや、その角度から言ったら首の骨がボッキンボッキンいってんべ？大丈夫か？さーて、ねえ、この携帯の時は強いのにね、正体表したらめちゃめちゃ弱くなるっていうね。なんならむしろあの、ニンテンドーってかマリオ系に出てきそうな、なんか面白いやつに目玉一匹。あ、やめるか！どうも、いや、いやーと言って、さあ、お目覚めの時間でございます。おはよう。超雨降ってる。雨なんとかやましたのかな？おはよう。ちょっと寝ちゃってたよ。気がついてるから。あ、落ち着く。ブルーホース、大変なことになった。闇の魔物が復活したんだ。闇の魔物は、かかりこの村の王様、インパの力で井戸の底に封じ込められていた。だが、魔物の力が強まったため、井戸の封印が破れ、地上へ現れたんだ。インパは再び封印をするために闇の神殿へ向かったはずだが、このままでは彼女が危険だ。ブルーホース、インパは六賢者の一人なのだ。魔物を倒し、インパを助けてくれ。闇の神殿への入り口は、この村の裏、墓の下にある。今の僕にできること、それは闇の神殿へ行くための調べを伝えることだけだ。時を飲み込む無限の闇に、奏でし闇を誘う調べ、聞け！闇のロクターンを！なんでこんなテンション高いのこいつ。俺か。トゥンテュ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 ンテいやリンかお尻がわからない。まあだってもね男だもんね結局ね尻がネタバレになっちゃう。やっぱもうまあもうね全人類がしてるのにシークは女の子だって。闇のラクタンを覚えた。ねもう闇のオクタンって言った俺。あこれなんでずっと雨降ってんだ。あれこれあれか俺がこれこのテーマのパート始める直前にあれだ嵐の歌吹いたからだ。もうずっと降ってんのかなと思ったけど。ね。はい。ということで、早速やっていきましょう。いいよ。何か。いや、なんか、ここのステージに乗り込む上で、忘れ物何かないかなと思ったけど、特にないから大丈夫かと思って。はい。ということで、ぼっちへ、ウォーぼちぼち、行こうか行こうかで行こうかチュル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 え、違うな。こうしてた方がいいかな。ででん。間違えました。ソルドアウトって出てる。よし。かぁ。いやー、怖いねー。やめなすんでんの。かかりこ村に伝わる。で、さもなくは闇の彼方へ消えゆくであろう。こいつですね。はい、オッケー。引っ張れる後ろ。あ、いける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 。よいしょ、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 よいしょ。ちゃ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 。はい、オッケー。闇の彼方へ消えないように。ペペペペペポポポン。
なんだけど行けないから、こっち行け。行けたね。早速ですが、お邪魔しまっちゃうんにゃにゃ。え、真実の目を得た者の闇に隠されし者を見るであろう。ちし。闇の神殿、それはハイラルの血塗られた。はい。それはハイラルの血塗られた闇の歴史。欲望と怨念。あ、なだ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 。悪意に満ち満ち溢れます。こっちかな。なんだ、言えねえ、入れねえのかよ。はい、お邪魔しまーす。と、左の。いっぱいおててが生えてきゅんまにゃ。うおおおお、はい、デドハンド。ぷやっ、あれぷやっ。おやすみ、おやすみなさい。もうこいつね、実はね、どっかにこうやって隠れてるってのが分かるんですよ。隠れてるから、あそこにね、ボムを投げ込んだらズドンって出てくるんですよ。ボムがもったいないから、まあいいやと思って。いや、助けて助けて。うん、あれ、いや、あれ、なぜかね、方向に向いたらね、切れないんだよね。さあ、どこに行ったかな。おててが出てきて、こんにちは。あ、こっちから向かってきてやる。はい、ラグ12。はい、おしまい。減った分は回復させるでごわす。ジュワン。ピョンピョン、ピロロンピロロン、ブヨン。チュイーン。溶けてなくなるお仕事でございます。あんまりでもぶっちゃけさ、ホバーグっているって思うんだよね。どう思う、みんな。テレレレー。地面に浮かぶ不思議なブーツ。地面がなくても歩きます。ただし効き目は少しの間。そうなんだよね。微妙なんだよね。あんまり浮いてる時間がないからさ、そこまで恩恵があるかっていうとね。あれ、あ、ちょ、なんか今入った。いやー、痛い。あ、ないか。あれ、これで終わりっけ。そんなことないけど、あったあった。あ、いてて、ねえ、死ぬられし歴史っていうのが一体何なのかっていうのがすげえ気になるあっち。はい、うん、ああ、いいのか。なんかすげえふわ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 浮いてんなと思ったけど。おい、今いる。あ、いるね。おお、痛い、近い。ほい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 。あー、こいつうめえな、避けるな。ほら、ワクワクすっぞ。待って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 、ちゅちゅ。あー、しゃらくせえ。うまいね。あ、あ、ちょ、うまいな、ほんとにうまいな。まだいる？いない。チュイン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 クイー。これでダンジョン目かな。ポッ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 ピッピキピピー、オッケー。で、ほいや、ゲッチュ。で、こいつは、オリピーでございます。戻ります。今どこなんだ？あ、これででももうあれかな？終わりかな？ガチャコン。もう一個あんのか、どっか。ダンジョンマップあった方がいいもんね。覚えてたら別だけどさ。これで、あれ。あ、おしまい系。ああ、そう。これ結構このまま行ったら落ちるっぺから。あれ、ちょっと待って。これさ、どっか刺すとこなかったっけ？ほい。無理か。じゃあ、めんどくさいけど、履き替えましょう。うん、うん、うん、くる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 。新しいアイテムを手に入れて速攻これだったら全くもって無駄だと思うんですけど、もうこいつ履くの意味なくねってますます思っちゃうよね。まあ単純に俺の操作が下手くそなだけだったんだけどさ。しかもこれ滑るんですよ。じゃあ沈もうってか。そんな過酷な挑戦には私したくないでございます。はい。で、おい、今裏の方がなんかあれだったら怪しかったな。今完全に今透け取ったぞ。
よし。よし。で、あいつはね、大きいやつだから、これで一回しびれさせなきゃいけないんですよ。で、ほいと。ほい。痛い。爆発させるとかじゃなくて、シンプルにあれか。うおー、またかーい。はい。おにらみやすって入ってきますよ。お前、いつの間にギャリングつけてたんだ。今気づいたわ。おしまいにならないのかい。意外と大きいぞ、でも。ズモン、ズモン、ズモンさせないわよ。あれ？にらまれるか。無断連打で逃げて、ズボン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 。いやいや、あれ、回転技能が威力が弱いってか。まあいいや。で、それ開けたら、ペケペケポコポコペケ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 ペてか、ギブトってさ、確かさ、燃やされたらやばいやつなのにさ、なんか普通に両方になんか松明ボンボン燃やしてるけど大丈夫なのかな。あ、こんなのあったわ。超怖いやつじゃん。死に神の顔。え、なんでやねん。追い抜いたら食らう。どういう仕組み。刃物逆から切れない。痛い。ちょいやー、まことのメガネとかさ、使うんだったらさ、ずーっとあれだよね。なんだっけ、あれ、なんだっけ、あれに出てくるやつみたいにさ、ムジラの仮面に出てくるやつみたいにさ、なんだっけ、シャトーロ周りだっけ ?3 日間ずーっと、減らずに済むってやつ。あれ欲しいよね。ここは何もない。よし。で、よいしょ。で、あれもう一個どこだ。ここに食らうの。てるてるてる、ビキン。どこが開いたかっていうのはいまいち分かりにくい仕組みなんだな。で、これはよいしょ、取ります。はい、スイッチ。ん、シャコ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 。まだ来るの早かったかな。そうだね。この船に乗っていったらもういよいよ終わりですから。はい、ということで、ね、ロボットに戻りましょう。まあ毎回神殿大体パート2くらいで終わらせてるから、今回もそのくらいでいけたらいいかなと思うんですけどね。闇の神殿もね、もう幼少の頃のトラウマがでかすぎて、あんまりね、自分でやった記憶っていうのがねないですから、おかんにずっとやってもらったからね。まあ、か弱き男の子だったんですよ。当時はね、2階建ての家にね、住んでたんだけど、2階に行くのも怖かったからね。まあ、今はもうそんなことない。一人で夜中の何時っていうところでね、ペラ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 、こんな、ね、喋りながらも、男の子になりました。男の子になって、じゃあ弱体化してる。違う。あ、弱体化ってのはね、あれ、弱いって意味じゃなくて、若くなったっていう意味。わちゃん、おい。これ使えばいい。忘れてた。ほい。おお。見れないところからね、シャシャに出てくる。ああ、いらないな。シャシャに出てきたよね。みんな、バロね。飛んでけ、この野郎。イエス、何にも出し上がらない。ほい。食らうのかな。あれ、食らったくらったようで、くらったー、スプラッター。あ、プロフィール切ればよかった、今。で、何も出さないんだな。しゃ。え、何？上から降りてくるモンスターの限り気をつけて。はい。ここにも出てくるのね。ややこしいな。ほい。ほい。いって。おめえか。ほい。こいつあれだよな、確かな、浮くんだよな。ほい。こいつ毎回出てくるんじゃなかったっけ。落ちなかったっけ、これって無理やり。オッケー、アバイブ。
ぴょん。おう。これ移動したよね。よし。早い段階でコンパスとあれが手に入ったらどこ行ったらいいかってのが大体わかるから分かりやすいね。え？ああ、こういう式ね。ちょっと待ってね。あれ、この部屋行く意味ないんじゃないっていう部屋もしかして。もうちょっと上です。オッケー。これ刺さる。あ、決まってくれた。で、まだいるよね、どこ。あ、いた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 。こいつは、ここで行けんじゃないか。おーし。え、あ、いたね。ほい。オッケー。あ、ありがとう。太鼓の親子は仲良し。はい、ジーで、ああ全部倒したからってことね。オッケーオッケーオッケー。で、何が手に入る？なっちゃかちゃちゃ、ご褒美、心ばかりのご褒美です。はい、オッケー。取れないか、いいか。オッケー、じゃあチャカパピーっと、じゃあ戻ります。さよならバイバイ。特に何もないよね。カーボンがブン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 振り回してね。みんな子供にさ、何歳くらいになったらさ包丁全然扉開けれねえんだな。うん、使わせるのってありだと思う。やっぱ4歳5歳くらいかな。もういや2歳くらいの時から娘ちゃんのもうなんだ、またいるのかおめえ。飽きた飽きた、もういいよ。うわぁ、いやぁ、チーどっから、あ、ここから、あ、まあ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 、まだ許される、まだ許される。そっか、あれ無理なんだ。じゃあ何、あれホバーフープ、いや、うんうんとはないんじゃ、うんうんうん、飛ぼうで飛ぼうで、よいしょよいしょ、うん、無理か、やっぱじゃあホバーフープだな。じゃあホバーフ、ホバーフーピーカブー。ハサミはなんかね、2歳児でも使えるみたいなんだけどね。うん、で、あ、これは上まで登っていってからのってことですね。で、あっちはまだ行けないからこっちだ。しばらくじゃあこれはやっとか、おーおーおお、全部取らなきゃいけないのかな。ちょっと真ん中のやつが鬱陶しいから先に破壊しておきましょう。うん、痛い。真ん中のやつ破壊しなきゃいけなかった。オッケー。痛い。あ、今まで食らってない。大丈夫。完全に当たってた気がしたんだけど。オッケー。ペレペレペインピッピキピキン。じゃあこっち先に行って何が待ち受けているか見てみましょう。親の顔が見てみたい。どう？え？どっかでシャコシャコシャコ、何これ？真実の目を持つ剣の網を知る、石の傘のありかを知るだろう。自動。オッケー。とりあえずこれ脱いだ方がいいのかな？ツルツル滑るとなんかややこしくて。サクッと進んでる感じはするけど、はっきり言っていい、見せ場はねえよ。え、てててててて。で、あれ？ちょっと待って、あれ？これって、多分正規の進み方じゃない気がするんだけど、大丈夫かな？やろたばーばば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 ばよし、よしよしよし。あれじゃあどこだ？こっちか？あ、いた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 。右行けっと。
あれでも普通にこいつに登るだけでもいいんじゃないか。もうこいつ押していかなきゃいけない何かがあるのか。あ、ちょっと、あ、なるほどね。あー、了解了解。そもそも登ることができなかったの。頑張れよ、勇者だろ。ほい、じゃあ、借金。へい、でし。これ怖いんだよね、結構ね。でし。でし。で、もう一個の炎を引っ掛けることができたら、今度逆に引っ張るようにしていかな。オッケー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 。いいね、いいね。すげえな、音が生々しいな、だいぶ。引っ張って引っ張って、まあ今のところあれだね、 前回水の神殿みたいに行ったり来たりみたいなのに引っかかりとかっていうのがあれだね。ちょっと言って日本語がうまく喋れてないですね。まあそれはもういつものことか。ほい、登ってで、こっち、あれは虫か。おい今なんか潰されたかと思った。大丈夫、生きてた、生きてるって素晴らしい。で、乗って、あのね、サクサクと進んでるよねって言い始めた瞬間にさ、こういうことが起こるからさ、もう二度とサクサクって言わない俺。うん、順調って言うわ。日本語の使い方の問題なのかな。開けます。で、違う、俺が思ってたの違う。真実の目を持つ者、あっちに行くのか。はい、そんな時のゴリラ。はい、よいしょー、チュイ、オッケー、パコッと、よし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 。で、ハートが欲しい。やったー、ハートキャッチプリキューは。で、シャコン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 、またこいつか。こいつの発見とかなきゃいけないね。オッケー、セーブ、戻ってきましたよ。痛いですよ、お化けに痛いですよ。やばいやばいやばい、トゥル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 、つるべーっとしー。で、あちゃいっちゃう。あー、なるほどね、こっちで行けるんだな。あとは問題は、なんでそれ違うよ、行っちゃうんだよね。意外と行動範囲狭いんだな、ね、勝手に動いて、よいしょ、オープンささみ。こいつはこれ食らうのか。ああ、なるほどね、顔色が青いみたいで、屍に向かってくるんですよ。あの偉いことに刺さらない。あいつが向かってきてるから、ちょっと待ってね、違う、ほい、プレスぶち殺す、食いついてくるやつはぶち殺す。オッケー、こんな過激な言葉使っても大丈夫なのかな。まあまあ普段からスケベみたいな言葉いっぱい言ってるからいいか。で、あそこに行くには、あ、あれだね、この角度から行ったらまとめていけんじゃない。おお、素晴らしい素晴らしい、畜生仮面、イエーイ。あれ掴めない、あ、ちょ滑るんだよ。ブン、でも小さい、じゃあ倒さなくてよかったね。シュイ、オッケー、あー、なるほど、で、あそこから行けと。もう下からニョッキーなんだよな。タケノコタケノコニョッキー、チニョッキー、もしかして、あ、そういうわけではないのか。よし、あそこ、あっ、ちょ、おめ、あ、ちょ、あそこで炎になって帰ってきてる。炎になった、ウルトラマンキースとかいつもだろうな、から令和最初のキース。オッケー、よし、はい、注目しないと。あ、このやっぱこの64のポリゴン感のあれ、なんだ、あ、それは開くのか。え、じゃあここに来た意味はなんだ。ほい、ちょっちょっちょっ、ポリゴン感のある感じがいいよね。うん、待って、
ちょっと今来るだろう。わかんないけど、クレス爆発。戻って。これ中入ってるよ。オッケーオッケーオッケー。てるてるてる。おーおー、鍵が噴出した。なるほど、敵も倒さなきゃいけないし、中のやつも爆発させなきゃいけないし、で、ここのギミックを、爆弾で壊すんだっていうのは、多分ゴローシティを経験していることによって、ああ、なるほどね、あいつかあいつかっていうことをこう思い描くみたいな、そういう。何を一人でごちゃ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 。あれ？もうちょっと上だったか。はい、オッケー。で、こいつ行くのに、ほっ。あれ？あ、じゃあ上か何かにあるのかな。あ、てか、刺そうと思ってたところで合ってた。よし、オッケー。で、おお、すげえゆっくり。あー、出たー。はい、重くなります。このステージあれだな、靴を駆使しろってことなのかな。オッケー。でんでんでん、甘いです。貴様のごときの風じゃ私を飛ばせんのです。でんでん、ハートありがとう、美味しいです。これは降りると、これ降りると良くないから、あー、なるほどね、なるほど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 、って、キュー、降りてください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 、よし、OK。あいつはあれじゃねえか、確か、燃やしてくる系女子じゃないか。で、だよね。あ、違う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 。で、あそこの中に入っていくから、とりあえずまだ先にこっち。あれ？あいつにさ、スズメの涙とぶち込んでやったらなんとかなるわ。ちょっと待ってね。とりあえずこいつにして、うーん、向こう側にもいた、気づいてなかった、怖いよ怖いよ怖いよ、てか壁、壁面どころ怖いよ。オッケー、ジュワン。で、どうだ、あっちょ、何壁、なんか話してる。聖者の足を持つ者は風見に任せされば、だってさ、なんだ。あ、ちょ、なんかあった、なんかあった。ちょ、引っかかってる。何かがあったぞ。開けてごらん。てい、足癖悪い。見られねえなぁ、別に見られねえなぁ。もう、急やな、急やな。あっちゅうあっちゅう上に落とされるし最悪だっぴー。これカーンってできる？オッケー、またかよ、うわお。ちょっと待ってね、こいつらを倒したところで何の意味もないんすよ、それは分かってんすよ。だから、こうして、靴は履き替えましょう。あー、もう靴の、このアイテムの入れ替え等々がね、もっといっぱいたくさん届くようになってほしい。あれ、あったあったあった、こいつら別に倒さなくていいからね、これさっきにあればさ。オッケー、こっち見てんだな。いや、アナプティックが増えてる。ほらで、ギブドはあの仲間意識が低すぎるんだよな。だから全然味方が死んでんのに なんとうんともすんとも言わない。で、チリーン来たね、チリーン。ここに一回シャコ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 言ってたよな。あ、いるねいるね。どこシャコ？ここどこ？あれ？どこでシャコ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 言ってんじゃん。この裏か、わかんない。いないですね。まあ、とりあえず行きましょう。よっしゃー、いい感じですね、いい感じいい感じ。ちょっと今日は全然見せ場がないっていうか、あれ、ちょっと待ってな、マジで嫁がいないな。嫁どうしよう、ちょっと嫁がいないな。これどこでシャコシャコ言ってんだ。シャコ、あの上か、あの上はあれか、生み出さないといけないか、もしかして。ちょっと待ってね。
これで生み出せるから。から。ガシの撃たれ。出てこない。諦める。登ろう。よし、じゃあ登っていって、他特に何もないですね。そうなんだ、あそこにいるんだよな。この人ギリギリで行けないかな。あ、行けんじゃない？あ、なんか行かなくても、よし、オッケーオッケーオッケー。あ、ちょ。ということで、神殿後半戦は次回パートでやっていきたいというふうに思います。今回もね、動画最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回パートでお会いできたら幸いです。ではまた。バイバイ。